どうも、飯田です。フェアヘブン田舎者が暴れてきた第12弾となります。今回から以前告知した通り、あのモストンテとか倒滅編に入ります。で、今回はアルファロメオ放水コンセプトをこのカウンタックで打ちのめそうかなと思います。まあ、なぜカウンタックかというと、やっぱ相手がイタリア車ですから、こちらもパスタでいこうかと。まあ、カルボナーラパスタでね、というわけで、まあ、新旧パスタ対決、果たしてどちらが勝つのか。まあ私は手段を選ばないですけどね、まあ、いかなる手段を使ってでも潰そうと思います。で、まあ目の前になんか見えてると思うんですが、はい、なんか今回また埋まってるんですね。まあ確かにここドローですけどね、まあ、つうかこのトラックもしかして放置ポライ、まあそんなんどれもいいわですけどね。さて、早速場所に行きましょうか。モストンテッドの前々回間違ってワイダー潰しちゃいましたが、まあ、ちゃんと今回は順番通りに行きます。で、とりあえずあのマシーンの調整をしようかなと思います。でタイヤはドラッグプロですね。まあ、これはこれでいいでしょう。でナイトロに関してはパワーショットとバーンとありますが、今回はバーンを選びたいと思います。パワーショットは一気に最高速まで引っ張ってくれるのはいいんですが、まあ、その後、維持できないので、まあ、本当なんか一瞬のパワーが欲しいって時のみなので、正直言うとこういうレースにはあまり役に立ちません。なのであのちょっとパワー弱くても継続的にパワーを引き出せるバーンプロの方がいいかなということで、でシャーシに関しては軽量ですね。まあ、強化を使って、まあ、相手をドンパチするもいいんですが、やっぱ根本的にスピードがないと意味がないわけで、まあ、であとは、まあ、ボディはエアロプロですね。まあ、インパクトプロテクションつけて、まあ、相手を突き飛ばすもいいんですが、まあ、こちらも先ほどと同じようにあのスピードがなければ意味がないですから。でパワートレーンはショートギアですね。まあ、以前言った通り、あまりレースではロングギアは役に立たないので、まあ、大体これまで通りのセッティングですね。まあ、果たしてちゃんと勝てるのか、まあ、不安なところですが、あちなみに、以前、この実況をどういう方針でやっていくのかという、方針を、言いましたが、ちょっとね予定が変わりましたので告知したいと思います。というのを、まあ、ご存知の方もいらっしゃると思いますが、このゲームね、あの DLC が発売されるんですね。12月18日にアルティメイトパックだったかな、なんかおぞましいマシンが5台追加されるっていうやつがありまして、まあ今まで立てた計画は DLC が出ない前提だったんでね。ということで、まあボストンテとか全部潰した後に、まあ、DLC の方を中心にやっていこうかなと思っています。まあ個人的には DLC が出るまで、終わらせたいところですけどね。まあ仮に時間が余ったら、まあちょっと予定からずれて、あの他のマシンの育成に入ろうかなと。まあでもやっぱ発売されたもんさっさとやりたいわけですからね。それに今回は結構面白いラインアップなんで、まあ確かにちょっとねマシンのバリエーションが残念なところは否りません。まあ全員を、確かに明らかに公道を走る車じゃねえだろっていうのがいたりしますけど、あのこのゲームのカテゴリーでね SUV ってところはあの2台しかないんですね。あのフォード F150 ラプターとレンジロー、おいしかもなんか目の前でインナムコおい何やってんだボケって、なんか掘られちゃったし、なんか向こう事故ってもう何がない、そしてもう何もしないおまわりさん、まったく市民のねああいう行動は放置プレーなんですね。まあストリートレーサーさえ枯れればいいと思ってんでしょう。まったくここの警察といったら、まあ、これだから治安守れないんですよと言ったとこなんですけど、まあそんなこと言ったらなんか捕まりそうですね。あ俺らの文句言った、ちょっと書類来てもらおうかみたいな。まああいつらはもう政府公認のマフィアですから、仕方ないではそうなんですよね。さて皆様方のご意見に答えていこうと思います。川越シェフの看板を越えたが川は越えられなかったなって
誰がうまいこと、でもあれ超えたらあんまり本当は意味がないんですね。破った後どれだけトピックたかっていうのを。なんでさて、そういえばペース3で縦に2台合体したパトカーがを見ましたが、そんなことありましたかって。縦に2台、上下に2台ってことですかね。それは見たことない、さすがに。確かでもどっか外人の動画見てたら、なんかライノの上にライノがいて、なんかライノを射出するっていう、なんかよくわからないことが起きてまして、ここの警察、ストレートレーサーを狩るためにはもう手段を選ばないんですかね。市民の行動は放置プレイで、そして突然の症状現象を引き起こす。またかここの警察って何がしたいのか、まあ、治安守りたいのはわかる気がしますんです、するんですが、しかし明らかに治安が守れてるのか守れてないのか、まあ、そこは突っ込んだらいけないんですかね。さて、飯田さんはどこのうどん屋が一番美味しいと思いますか。どこもうまいと思うんですけどね。まあ一度あの香川県来てみてください。まあ美味しいうどん屋はいくらでもありますんで。あ、それとまあ何度も言いますが交通事情はむちゃくちゃなので、まあ、そこのところ注意ね。まあでも思ったより広くないんで、まあ、ゆっくり走れば問題ないと思いますけどね。あまりにもゆっくり走ったら後ろからパッチングしますけど、わしが。さて、タイヤを履き替えるときに車体売れるけど、タイヤごとにグラフィックの差はありますかって。ないですね。まあこのゲームは外観のカスタム要素はないんで、まあ、そこのところは何もないっていうことで、はい。さて、クロスはなんか鍵でギーってしたから嫌だったわ。あれね、そう、あれは俺としても非常に痛々しかった。もう音も生々しかったしね。あれ見た時はなんだこのおっさんみたいな感じでしたけどね。まあでもあまりにもリアクションが面白いもんです。後々にまあネタとして使っても、右車線じゃ左車線なんですけど、右折してよかったんでしょうか、さっきのは。あの前の番、まあでもよく考えたら序盤でも似たようなことしてる一般車たくさんありますからね。意識したら負けなのか、突っ込みどころ満載ですけど、突っ込んだら負けなんでしょうか、この街は。しかしなんかクイックに回りますね。まあいやヘブンシティですから仕方ない。ちょっと待って、公園付けとかむちゃくちゃ言うな。まあとりあえず遠回りになりますが、まあこっから行きましょう。さすがに、まあ、一般市民になりきるっていうことなんで、まあ、なりきらんかったらお前さんがちょっと来いやって話になってきますからね。と言いながらでもその一般市民もむちゃくちゃですからね。しかし、まあ、その一般市民の真似をするとあのお前さんにちょっと来いやと言われる始末。全く不条理な世の中です。まあストリートレーサーである以上はまあ、その不条理さを受け入れなきゃいけないとは思うんですが、ちょっと遠回りになってしまいましたね。まあ地図を見なかった自分が悪いわけで。そしてな、工事現場でポンって置かれてガルトのスパイダー、工事の責任者が逃げたんでしょうかね。まあ売りゃエッツの話なんですけど、またしてもダート走れって。またここの鍋はむちゃくちゃいたからな。まあ、仕方ない、ここばかりは受け入れるしかないっぽいです。なんかまたルート変わったぞ、おい。ここのナビどうなってんの。あまりカウンタックでねダート走りたくないんですけどね。でも牛さんですからね、よくよく考えたら牛ですよ、獣ですから。まあまたがち間違っちゃいないと思うんですが、さあ行きましょう。さて、さて、まあ相変わらずモストの手とかのムービーって凝ってますよね。まあさすがクライテリオンといったとこでしょうか。まあ、どれもかっこいいんで、まあ、見てて飽きないんですけど。白か、相手もカルボナーラスパゲッティかならいい。新旧スパゲッティ対決、うまいのはどっちか。おっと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 、 A3 がこのとこに
危なかしいな。まあ、とりあえずショートカット。まあ何？俺がルートだ。テイクダウン！おーっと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 ！おやばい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 。あと少しで。うわ来やがった。はいや。まあさすが30年近くの技術の差あり。え？ちょっと待って減速しやがった。さてさてどういうことなの？まあウライラの時もよう自爆してましたからね。まあそう考えると雑魚なのは当然だと思いますけどね。まあいい、こんなかかしなんか早く倒してしまいたいんで、まあ、ちゃっちゃとゴール行きましょう。てか湯は勝てばいいのさと言いたいところなんですけどね、汚い手使わなくても普通に勝ててるという、ってそういやなんかこのゲどっかでね、このゲームの AI はすぐひっついてくるから嫌だっていうなんかコメント見たことあるんですけどね、あのうちの動画じゃないですよ。あのどこがひっついてるんでしょうかね。あのむしろ差広がる一方なんですけどお、あれマップ上から消えた。おい、あの新しいスパゲッティどこ行った。まだ茹で足らんのかと思ったら、やっと出てきた、やっと茹で上がったみたいだね。まあしかし、なーに、昔のキングオブスーパーカーに勝てると思ったら大間違いない。所詮は尻が青い若造に負けてたまるかと。23歳、来年は年男の自分が言います。もうそんな年なんですよね。本当時が過ぎるのって早いもんですとのんき言ってる場合じゃないんですけどね。多分気がつけば30ぐらいのおっさんなんて、もう似たようなこと言ってるんでしょうね。まあ人生そんなもんでしょう。おーっ、やべえ。まあ何欠かし合いでですから、多少のミスはどうにでもなるでしょう。まあ所詮はザコですよ、ザコ。下手でヘタレで間抜けで、でザコのヘタレーサーにすら負けるんですよ。相当ですよ。ね、ボロカス言ってる、ボロカス言ってるはずとちょっと挑発してみたんですけどね、詰まってくるどころか追いかけてすらなかったんですけど、まあなんとか勝て、まあ勝てたもいいんですけど、嬉しいのか嬉しくないのか微妙な線。モストンテッド勝率、シャーダウンすればマジンを奪える。さーて処刑タイムさあ良い子だ、こっちに来なさい、いいことあるよって思ったんですけどね。うっよーしって弱っとか思ったんですけど、中の人もヘルメットかぶってるんですね。デルタさんいますけど、まあここはあのん、まさか駆けつけてる、やっべえ、シャーダウンしたのええけど、おまわりさんが意外にまあ確かにワイラの時はもう追いかけ回してましたからね。だからまあ自然とカーチェイスが終わってたんですけど、しかし今回はそれ、まああいつが雑魚すぎてもカカシというか、もうドジというか、なんというか、いくら挑発してもやってこないもんですからね。もうどんな神経してモストンテッドリストにいるんでしょうかね、あそこ、あいつ。まあ、ろくなこと考えてないと思いますけど。まあ、何、チューニングされたカウンタックですからね、まっすぐ突き抜けば問題ないはず。まあ、ここから変にポンと GTR が置かれてますし、まあ、乗り換えて。とかに言いましょう。よし、ヒートレベル減、このままヒートレベル下がればいいんですね。よし、無事完了。これにて、無事、まあ、OC ゲットしました。ちなみに今更気がついたんですけどね、モストンテとかってあのジャックスポットになるみたいですね。でまあ、シャットダウンするとあのそのジャックスポットが解禁されると、一応3台あるみたいですが、まあ後々育成する予定なんで、まあ、その時にやっていこうかなと思います。
さて、もうそろそろ時間なんで今回ここまでにしたいと思います。グダグダでしたが最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次回にてお会いしましょう。